まあ、明治って言いますとですね、その非常にまあ昔から伝統のある大学なんですけども、そのこと入試問題に関してはね、その僕2種類あると思うんですよ。まあ試験問題としていい問題と、学習用としていい問題ってね、まあ、もちろん両方の場合はあるんですね。で、明治の問題っていうのは、僕は両方だと思うんですね。学習用としても非常に良い。だからそのこれからね、君たちがその英語の勉強をするときに、明治大学のね過去問をたくさんやるっていうのもすごくいいと思うんですよね。というような問題です。で、まあ問題としてはですね、まず当然ながらマクロ的な視点が必要なもの、すなわち全体像を見なければいけないものもちろんありますし、あるいは細かい語彙レベルの問題ですね。もうとりあえず多岐にわたります。まあ、それは設問数が多いっていうのが一番の特徴かなと僕は思うんですよね。で、まあだからその何か特別な対策というわけではないよね。ただやっぱり読み慣れていって少しでも読む速さを上げていくのがポイントでしょうね。で、学部間の難しさっていうのはやっぱ都市によるような気がしますね。だから何学部だから難しいというわけじゃないと思います。で、今日扱うのは全学部統一の問題を扱いますが、この年はですね、まあ、2020年なんですけども、この年はですね、全学部統一が最も難しかったという印象はありますね。まあ、だから当然ね、難しかったら平均点は下がるわけでしょうから。なんていうんですかね、まあ、だから難しいから、大変というんじゃなくて、むしろ簡単だったら、たくさん取らなあかんしね、そういうことだと思うんですよ。まあ、だから、明治大学の問題、も言いますが、まあ、マクロ的な取り組みとミクロ的な取り組みの、まあ、2方向が必要であって、で、まあ、東京の大学にしては細かい問題が結構多いからね、一つ一つ丁寧にやっていくしかないかなっていうふうな気がします。まあ、実際ね、まあ、こうやって喋ってても抽象論ですので、実際のまあ問題を解いていってね、あ、こういう問題なんかということをね、確認していきたいと思います。はい、じゃあまずは1番からいきます。では見ていきましょう。ですね、まずグローバリゼーションですよね。国際化といって、まあちょっと国際化とは少し違うんだけどね、まあ、どんどんその世界中に広がっていってる。それの多くのリマーカボー、ね、ついついリマークしたくなるような特筆すべきコンシクエンス、まあ、これはもう受験生では知ってるね、結果だったね、集まったもので、アマングで始まってますので、アマングは前置詞ですもんね。で、これは、ここからここまでが副詞で、これが VS の関係ですよね。